車にぶつけられボロボロになった僕のバイクです。保険屋さんとは交渉全部済んでおりまして、修理代金程度の、保証はしていただきました。バイクは保険屋さんは引き取らずに差し上げるということなので、引き続き修理などして乗っていくことができるのかを調べていきたいと思います。自分もね、今怪我していてボロボロの状態で、骨折なんかしてるんですけれど、鎖骨骨折6本、肋骨3本、合計 4箇所の骨折で、やっと最近ちょっとずつ動けるようになってきました。今日はとりあえずバイクのバッテリーを外して、バッテリー上がってるはずなので、バッテリーチャージをしてみたいと思います。バッテリーを取り外します。これから準備します。あんた今日歩いていくの？バッテリーが取り外せました。バッテリー端子が見ると割れている感じですね。溶接、もしくは溶接かなというところです。後で充電してみたいと思います。バイクボロボロな状態でした。